まずは日本記録の樹立、本当におめでとうございます。ありがとうございます。同志社大学のスポーツ健康科学部を受験しようと思ってくださった、その一番大きな理由はどういうところにありましたか？まずスポーツのことを学べる大学に行きたいっていうことはあったんですけど、その中でも同志社大学が一番そのスポーツの広い分野を学べるっていうところに惹かれていて、他の大学とかだと学部の中でも学科に分かれて分野分けがされてるんですけど、逆にその同志社の場合はあえてその包括的にスポーツのことを多方面から見て捉えられるようにっていうところが他の大学にはない良さっていうふうに感じたのと、そこから同志社のことを受験したいっていうふうにあたって調べるにつれて、その甲府のあたり自体もすごく自分に合ってるなっていうふうに思い始めたっていうのが大きいです。その自分に合ってるなって思うその同社の甲府というと、例えばどういうところが挙げられますか？やっぱりその自由というか、一人一人を尊重している部分がすごくいいところかなと思っていて、なんかスポーツでも他の大学のスポーツとはまた違うというか、体育会系のところがいい意味でなくて、一人一人が自分のペースで自由に楽しんでスポーツに取り組んでいたりとか、他の学部の人たちも一人一人その自分の目標に向かってそういうふうに取り組んでいるところがすごくいいなと思いました。おっしゃってくださった通り、本当に同志社大学は、創立者の新島城が人一人は大切なりっていう言葉を残していて、考え方の一つとして、志のある人物を育てたいっていうのがあるんですが、田中さんご自身の志っていうものがどういうものかお話ししていただけますか？そうですね、私自身も大事にしている言葉、父が送ってくれた言葉なんですけど、一子相伝って言って一つの志を走りで伝えるっていう部分をすごく意識している部分がで、タイムとか勝つっていうところとかとはまた別 の, その自分の志っていうのを人に見せるっていうのはすごく、タイムとかにとらわれない分簡単なようでいて、本当に難しいところがあって、そのただ勝てばいいとかただタイムを出せばいい以上の感動をさせられるかっていうところが、自分自身妥協なく取り組まなければいけないので、そこはこれからもずっと大学在学中だけじゃなくて、その競技を第一線である限りは続けていきたいですし、その中でさまざまなその自分のその志、妥協なく全力を尽くすっていうところにタイムや結果がついてきたら、それがやっぱり一番いいかなとは思うんですけど、第一線を退いた後も人としての選手としての目標とされるような人になりたいという思いがあります。田中さんご自身はプレッシャーに対してご自身でこういうふうにしてそこに負けないようにっていうような、何かご自身の中に終わりですか？そうですね、確固たる自信が練習の中でできてさえいれば、試合当日はその今までやってきたことを出すことに集中できるので、やっぱり私の場合は特にその日々 の, その練習とか生活の方が試合当日よりも大事なのかなっていうふうに思います。全国の同志社大学を目指す高校生にぜひ田中さんからメッセージをお願いします。同志社大学はやっぱり私自身もその甲府に助けられている部分があるんですけど、本当に楽しく自分のやりたいことに集中できる環境が整っているので、
まあ、自分のそういった意思っていうものをしっかり持てる人たちにはぜひおすすめしたい学校だなと思います。どうもありがとうございました。